なコアラですが、絶滅危惧種に指定されています。ヨーロッパ人が住み始めてから、コアラの生息地は8割が失われ、かつて100万頭以上いたと言われる個体数は、今では10万頭以下と推測される場合もあります。現在も生息地の破壊や森林火災、ロードキルなどの脅威は存在しており、個体数も減少の一途にあります。日本国内の動物園でも絶対的人気を誇るコアラですが、実は絶滅の危機に瀕しているのです。さて、爆睡モフモフアニマル、コアラはいかがでしたか？彼らのより詳しい生態を紹介した記事を概要欄に載せておくので、こちらもぜひチェックしてみてください。それでは、次の生き物まで、さようなら。